Allez, salutations pour Dynasty Warriors, Dynasty Warriors 9 les bros. Zhao Pi, partie numéro 5. On continue. Apparemment, il y a des scénarios encore supplémentaires qui viennent se débloquer. Bon, vu que j'ai acheté le full DLC, je suis tranquille. Vu que t'as dépensé dans un truc qui t'a coûté un bras, tu pourras jouer. Quoi? Vu que t'as payé un truc qui coûte un bras, tu pourras jouer à tout. Ouais. Bah c'est ça clairement. Ouais, mais Dynasty Warriors 9, j'aime bien, hein. C'est... Oui, après oui, personne doit être un bon jeu. C'est que j'attendais avec impatience. C'est vrai que ce monde ouvert, c'est bien. Putain, c'est vrai que des stats au bout des games de placement, quand tu me tues le verre de l'écho. Ouais. Sur ce coup, genre Rito ou quoi. Vegar 17 games, 70% win rate. Ouais, ça peut aller. Vai 2 games 100%, ouais, Jinx 10 games 70%, Fai 1 game. Ok, donc c'est bon quand je vois la Fiora 1 jouée 0%. Ah merde. C'est bon quand je vois la Fiora 1 jouée 0%. Voilà. Là on est bon. Désolé, deux petits altab proposés.銀の置かれている状況は決して楽観視していいものではありません。西に益州の劉備、東に江東の孫権、そして南に慶州の関羽、どこかを攻めればどこかに攻められるでしょう。だが動かねば乱世は収められ、攻めれば攻められるならば攻めねばいい。猛毒、 やつらはさておき、駅州の北関中はどうだ。関中ってと長老か。劉備たちに比べりゃどうってことね、相手だな。本人。La faute d'angle est trop moche. Ah oui. Aïe, c'est pas possible de faire des fautes pareilles là. Oh. Je confonds tout le temps en plus. Il y a même pas confort, franchement, c'est what? Oh là. Est-ce qu'il est passé mon millénaire en fait? Ok. It's my liquidé. Bam. Bon, le Vegar, il aurait pu plus céder, cet enfoiré. Je veux dire plus, genre plus que zéro. Ouais. Genre il aurait pu plus céder, le mec je l'ai même pas vu. Enfin genre mettre un Q tu vois au moins. C'est bon, la Lux a quand même fait l'effort. De... Waouh, je lui ai mis le combo de la mort et j'ai pris autant de dégâts que lui sur un Q quoi. Rise. Fin de putain. Ah. Même pas un QE, c'est juste les sbires et son Q, ça m'a déchiré. Je ne comprends pas comment marche ton perso. Comment il marche, Ryze, franchement. What the fuck? Je ne comprends pas comment marche ce perso. Je suis pris des dégâts alors qu'il m'a pas touché, qu'il a pas touché de bien. Je ne comprends rien du tout. Je ne sais pas, je le contrerai. Ça doit être le seul perso que je connais vraiment pas. Genre, j'ai beau savoir le jeu. Je sais pas ce qu'il fait. Ah,
J'aime bien comment je suis mort sous tourelle, franchement. Il y a eu du skill, il y a eu un Q de Vi et il y a eu un Z de Ryze. Il y a eu un flash de Vi quoi. Ouais aussi, non mais attention, t'as vu comment j'ai esquivé et tout, waouh. Franchement c'est moi qui ai mal joué je crois. Mais comment ça marche Ryze, j'aimerais vraiment comprendre c'est quoi ce personnage. Je ne comprends pas non plus. Littéralement je suis derrière mes sbires, j'essaie de faire attention à ce qu'il bute pas au sbire avec son E mais ça change rien du tout, je me prends la propagation, ça me met du 10 000 de dégâts, je ne sais pas c'est quoi son perso. D'accord, le Garen a TP et a démonté la Fiora. Il a détruit toute la vague de sbires, c'est marrant ça. Elle a disparu devant mes yeux là avec des sbires, c'est quoi ça? Désolé, tu spam de Altab, mais voilà, ça sera mieux comme ça. Allez, c'est parti. Alors, donc, qu'est-ce que nous avons comme mission? Oh, ma petite femme. Ma petite copine, non, je déconne. Alors, donc. Mais tu es un globule. Voilà. Voilà. Alors. On va faire d'abord. Ça va aller. La mission est assez rapide. On va faire d'abord ici. Allez, c'est parti. Allez, avec le fameux cheval le plus puissant du jeu. Ah, il y a une habitation, j'ai pas déverrouillé ici. Ok, c'est parti. Bien sûr, le cheval le plus puissant du jeu. Est-ce qu'on va pouvoir monter facilement? Bonne question. Hop. Ouais. Ça va être assez périlleux, mais on pourra essayer de monter. Oh, un panda! Mais c'est mignon tout ça. Eh, monte. On va tenter le chemin inversé. Ça m'a... Ah, mais non, ça va pas marcher. Ah. Ah, je suis presque. Non. Je veux monter. On peut pas monter. Shot. Bon. On va monter par là. Tant pis. Second plan. On va passer de l'autre côté. Allez, monte. Voilà. Voilà. Un nouvel endroit découvert supplémentaire. Donc ça moins. Ça de fait.
Allez, c'est parti. Oui. Oui. Ah, merde. Bien sûr, la longue chute du cheval. Bon, allez, c'est parti. Yep, bonjour. Il est en l'air. Il est en l'air le petit chenapan. Enti de partager le champ de bataille avec moi. Ah, là ça va chier. Allez, petit combat. Et ici oh, t'as la quitte. Ok. Avec le cheval de Lobu quand même. Faut le noter. Le plus grand cheval du monde. Enfin, le plus puissant. C'est quand même qu'elle sera à niveau 100, c'est... Ouiiii 992 partout. Ouais, déjà niveau 37. Ah, il est déjà bien compté. Avec le pandé. Ah oui, le pandé. Le favori. Adieu. Allez hop, on continue. Cousin et premier fils de Cao Cao. L'aîné, le frère. Bonjour les capitaines. Oh, la puissance du cheval! Ah.
手を重ねばならない。急ぎ加勢するぞ。バカな傭兵艦が傭兵艦という要所を抑えられた。これで戦は有利に運ぶぞ。我が前切り伏すがいい。さすがの腕前です。 Quoi? Répète pour voir si j'ose. やっと戦線を突破できましたな。いざ進軍を開始いたしましょう。自分はこの敵艦中に進む。敵陣まで敵に駆け抜けよ。いよいよ来たか。艦中を守るため戦わねば。 ひれ伏すがいい。あ、なんと見事な戦よ。はい、よし。これで頭を冷やせ。守りは我らが受け止めて、決して何者にも抜かせはせぬぞ。 もはや抵抗はせぬ。どうか神には手出ししないでいただきたい。やったな父さん。範疇は俺たちの。ああ、ご苦労だったな息子よ。いい初陣だったぞ。 あ、父さんが陥落しただなんて、もう勝ち目はないんじゃん。ほら、曹操殿、それがしへの寛大なる処分、新人の謝意を表する。されど、 ならばこそ問わせていただきたい。なぜ二度までも刃を向けた。戦は天下から絶やさねばならぬ。だが天下から人を絶やしてはならぬ。お主ほどの優勝を失うはあまりに損失よ。明快な答えに感謝する。またそこまで評していただき、 皇人の際、王徳よ、時代は今、激動の時を迎えておる。わしはここを乗り越え乱世を収束させねばならぬ。そのためにお主の力を貸してくれぬか。承知した。今それがしはこの姓に新たな意義を得た。法令明以後は 曹操殿の先兵として働かん。うん、頼みにしているぞ。父よ、艦中は完全に掌握した。この先はいかがされる。
将兵により苦がある今ならば連戦も可能かと。だが兵站の異常は厳しかろう。現状長安からの移送に頼るしかないのだからな。恐れながら申し上げます。お主は芝中達です。劉備は覇色の地を得てから日が浅く領内を掌握しきれていない状況です。 このまま余勢を借り、覇色益州へ攻め込むべきかと。お主の言には一理ある。今ならば劉備の首に手をかけることもできよう。だが慶州には関羽、合肥には孫権がいる今、これ以上踏み込めば必ずや後輩を疲れよう。これはわしらに限った話ではない。 劉備と孫権もまた同じ思いをしておろう。この三者、三国の関係はそういう性質のものよ。ならばこそ決着を急がず三国の均衡を崩すことが先決と。失礼、千両申し述べたことご容赦ください。構わぬ。今後も存念は何なりと申せ。 漢中には維持に必要なだけの兵を残し、残る分は東の合肥の戦線へ向かう。しかも全軍に通達せよ。うん、加工殿、加工園、お主らに頼みがある。どうしたんです殿、そんな風に改まって。 今孫武に圧力をかければ我らに対し劉備孫権が構えるというこの均衡を崩せるやもしれん。だがそれにはお主らの協力が必要だ。要はお前の無茶に付き合えというのだろう。何を今更、いつものことではないか。で、俺たちは何をすればいい。 劉備を漢中へと誘い出し、その間に関羽を討つ。何だと。関中は覇色にとって喉笛、わしが兵力を手薄にすれば奴らは喜び勇んで奪いに来るであろう。同時に孫権と慶州攻略の密約を結ぶ。慶州の奪還は奴らの絶望するところ。関羽を 共に討とうといえば断りはすまい。確かに奴らの同盟は危ういものとなって、孫権をこちらにつけることはできるだろう。だが劉備どもにこれを気取られでもすれば関中と慶州を一気に失いかねんぞ。そこをバレないように関中をきちっと守りつつ、ひょっとすると攻め取れそうに思わせる。なかなか大変な芝居ですな。 慶州へ兵を回すため、関中には精兵を残し兵の数は減らす。これだけでは策を感づかれるやもしれん。だがその精兵を率いる師匠が我が国王であれば、まず疑われることはないだろう。そこで俺たちの出番というわけか。分かった。関中のおとりは俺がやろう。 いいってトンニー、そっちは俺の役目だ。慶州には関羽を討ちに行くんだぜ。そのたたかいにトンニーがいないってのは嘘だな。ねえ殿、ならここはこの加工明細の出番ですな。うん、任せた。劉備は兵力を整え全力で攻めてこよう。かなり危険な役目になるが、 頼むぞ加工へ。何の、一番大変なのは殿でしょう。これから西へ東へ行ったり来たり。もう若くないんだから無理しないでくださいよ。うん、行ってくれるな。関羽を討ち三国の均衡に楔を打ち込む。頼んだぞ二人とも。
ああ、任せておけ。さて、孫権との密談の場所を決めねばならぬか。今までの関係を変えようというのだ。あえて因縁あるディスコあたりがよかろうな。 OK. Ouais. Allez. Ceyni, Yubi a Kanchu ni semete kita. Kono Kanchu wa zettai ni mamori nukanakya naranai. Kedo kiyou na, son de motte kibare. Ii na, omae ra. ああ、なんと秀麗なコブでしょう。この超春雷、花崗炎将軍のもと、美しく冠中を守り切ってみせましょう。父さん、そんなに気張らなくてもいいんじゃ。何息子よ、覚えておけ。俺様くらいになるとな、特段気張らなくたっていつでもたぎってるもんよ。ああ、そこはそれ。 男の年輪ってやつだ。お前はお前で自分らしくやることだ。はあ。一体どうしたんだ？急にあんなことを。おお。 連中も諦めたか。俺らの勝ちだ。みんな、お疲れさん。なんで敵の大将がこんなとこに。なぜか知らねえが、奴を倒せば大手柄だ。 Ouais, vive les mariés! Ouais! さよなら。役目を果たせたから。一番欲しいものは
Ah. Alors toi par contre, tiens, les fils. Ouais, une gemme. ここ引くしかないか。親父と寄されちまうな。よし。天童山は守り抜けた。父さんにかっこ悪いところ見せずに済んだな。我が前にひれ伏すがいい。 素晴らしく輝いていらっしゃる。来ましたね。あなたたちはすでに私の術中です。何を思わせぶりな。術だろうが策だろうが踏み越えてやるぜ。 火は熟しました。トラ戦車部隊進軍を開始してください。源平殿からの合図があったぞ。トラ戦車部隊進軍開始。俺としたことがまんまとはめられたか。 諸葛亮殿の合図だ。みんな、 敵軍に矢の雨を見舞ってやれ。 えい、 動じるな。 慌てては敵の思うつぼだ。 油断しましたね。 伏兵部隊、 今です。 ようやっと出番ですね。 ひれ伏すがいい。さすがの腕前です。出ろ。 Allez, c'est parti. Et oui. Ah non, pas du tout.
するやつはぶちのめしてやる。その粗暴な戦い方、無粋ですね。せめて散り際は私が美しく彩りましょう。練習。攻防は戦局を左右し得る。あれ。私たちで守るぞ。やってられっかよ。ここは引いて焼け酒だぜ。敵将、私が討ち取った。我が前にひれ伏すがいい。Allez, on continue. Yeah.
Bon. この興奮将が討ち取って。忠告。加工園将軍、敵将甲虫に撃たれ戦死なさいました。 父さんがですだろう。はい、まさかそんな、ああ、なんということだ。将軍を失った動揺は兵たちも同じでしょう。こちらは今とても戦える状況ではありません。 一度撤退し、防衛線を引き直さなければ。各ワイドの兵の士気を、お願いします。そうですね。私たちで少しでも多くの兵を守らなければ。さあ、参りましょう。加工波殿。分かった。<笑>アイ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 。 加工園将軍が撃たれるとは。まだ信じられぬあのお方が。<笑><笑>これはまずいことになりましたな。劉備は全軍を引き連れて漢中に侵攻している。縁を討ち取ったことで漢中を取れると確信したのだろう。 おや、思ったより冷静でいらっしゃるようだ。加工園が命を賭して用意してくれた状況だ。失敗はできぬ。このまま漢中に踏みとどまり劉備軍を迎撃する。芝居慶州に動きがあればすぐに知らせよ。 承知しました。劉備は帝軍山に構えているようだな。奴を完膚なきまでに叩き、漢中を奪い返すぞ。<笑>今回のトロは張り詰めてるね。<笑> D'abord le beau jour, on a dit. Toujours. Alors là, ben, super énervé. J'ai combattu des tigres. しないと。かえって共感を考えることにしましょう。
ルフスがいい。さすがはシカンドロン、常に俺の何個も先を追い詰める。ソーシルファイ。そこはない。そう分裂。受けて立とう。受けろ。俺の弟子。私たちは分裂で防衛線を張る。お見事なエクサミ。ここは引かせてもらう。我が前にひれ伏すがいい。感服つかまつった。これぞ武の神髄。殿、詮索は不要でござる。拙者が今ここで塔を打ち果たさん。ここは引いておきましょう。早く曹操の狙いを定めなければ。さすがです。上皇殿は窮地を脱したか。さすがだな。では俺はこのまま守りにつこう。我が前にひれ伏すがいい。俺はシカンドロン、常に俺の何歩も先を追い詰める。Oh non, sacrilège.Pas dû tomber, c'est pas grave. Ça va pouvoir reprendre quelque part. Oh, mon Xaba が騒がしくなってきたの。そろそろこれはいいじゃな。わしは引くぞ。待て、コーチ。あいつは父さんの仇。絶対逃がさない。Wish.あなたがいなければ今頃俺もあの
よしとするかな。そう、私が討ち取った。実に。しこと。La suite et l'opération. さすがの腕前です。この地の攻防は戦局を左右する。私たちで守るぞ。よし、直ちに守備範囲につけ、下がる戦闘に備えるのだ。What? Il y a un endroit que j'ai pas découvert ici? C'est quoi cette farce? あのような奴らに負けるなど。これは何かの間違いだ。我が前にひれ伏すがいい。さすがです。Voilà。私が討ち取った。我が前にひれ伏すがいい。おお、彼の策は大変や。なるほど、堅実な手ですね。おお、援軍が来てくれました。これで私たちの策にも幅が出るでしょう。乗り込む。
やるからには徹底的に蹂躙しこの報い必ず受けてもらうぞ敵将私が討ち取った我が前にひれ伏すがいい大人腕前それがしも習いましょうあれさすがの腕前です。おお。いや、最初のやつ。引いていきます。おかげで助かりました。感謝します。やめろ守りは我らが受けるぞ決して何者にも抜かせはせぬぞああ気を切らせ我らの進む敵は誰にも阻ませぬああ先を考えここで無理おい、ニジャム今は引いておくべき敵将、私が撃ち取ったいいぞ、頑張ってるだなあ、なんと壮麗な戦ぶり畜生、皆の役に立てなかった我が前にひれ伏すがいい迷いのない戦ぶりですねそのお力時に羨ましく感じますほら、déjà 41 Mon Dieu よし直ちに守備配置につけ来たる戦闘に備えるのだそうか攻めるそこを奪う Mais voyons s'il y a quelque chose à proposer. Ah, rien. Bon ben.
くなければ敵とは言える。そうそう、お前に艦中は渡せぬ。神のため、皆のため、必ずやシード剣。行きますよ、敵の要衝。これで私たちが華麗に撃つのです。うせろ。Ça va du tout. Koso Yukari no chi o owareru to. Daga, watashi tachi no michi wa mada owari dewa nai. Denne, Hanjō ga Kanu no gun ni hōi saremashita.ここまではわしの絵図通りだ。ならば艦中にもう用はない。なんとそういうことですか。艦中を餌に艦を釣るとは、さすが曹操殿だ。艦中の戦はここらが潮時であろうな。曹人、お主は満潮と宝徳を連れ先行して繁盛救援へ向かうのだ。承知しました。関羽の勢い、必ずや自分が止めましょう。軍神関羽、死力を尽くさねば勝てぬ相手か。それがしも花崗園殿のように死の本分を全うせん。花崗殿、わしらも準備が整い次第繁盛へ向かうぞ。いや、猛徳、お前は休め。短期間で艦中と合皮の間をチョークし厳選したのだ。さすがのお前も疲れがにじんでいるぞ。書こうと縁も言っていたろ。もう無理はするなと。慶州は俺たちの手で決着をつけるぞ。王徳には戦勝の宝刀外貨だけを聞かせるのだ。分かった、ならばお前たちに任せよう。今こそ軍神関羽を討ち、乱世の均衡を打ち破るのだ。Allez, on va continuer le prochain chapitre. Kanchū に攻め寄せた曹操を劉備は見事に撃退。この勝利により自ら関中王を名乗った。慶州を守る関羽は劉備勝利の報を受け、義を討つべく進軍を開始。狙いを繁盛に定める。だがそれこそが曹操の狙いだった。関羽をあぶり出し討ち果たせば三国の均衡は崩れる。すべては関羽討伐を確実なものにするため。曹操は慶州奪還を悲願とする孫権に協力を要請するのだった。関羽の動きは間違いなく劉備の艦中進行に呼応したものだ。まさかとは思ったが、曹操殿が狙ってこの状況を作り出したとは。いやはや、これでは軍師の立つ瀬がないね。のんきなことを言っている時ではない。ここで関羽を撃たねば縁の死が無駄になる。おそらく残された時間は少ない。何としても関羽の首を猛徳に見せねばならん。ははあ、なるほど。話は大体読めた。それで危ない賭けに出たわけか。関中からの応援を待とうかと思ったが、悠長にしてもいられないようだ。劉備がこちらの意図に気づく前に全てを終わらせねばならん。補給が終わったものから
順次慶州へ向かえ。承知いたした。すでに宗神殿らが先行なさったとのこと、拙者もすぐに追いかけ申す。待っていろ猛毒、関羽は俺が必ず討ち果たしてくれる。兵らの報告を集めたが、すでに慶州のほとんどが関羽に制されたようだ。軍神関羽、なんという勢いか。かの者を巨匠へと向かわせるわけにはいかぬ。なんとしても繁盛で奴を食い止めねば。ええ、全くもって宗神殿のおっしゃる通りなのですが、この宮城で参っている彼らをどうまとめたものでしょうね。なぜ宝徳が先方なんだ。先行はそれなりにあるようだから、新参者ではないか。奴のいとこも元の主である馬長も今は劉備に仕えてるとか。我らを関羽に引き渡すつもりではないのか。なるほど、あり得る話だ。援助を預かっていた幸運は関羽と通じ、民の反乱を煽っていると聞く。おそらくは奴を。不平や賛意を口にし陣中を乱すか。その行いが厳罰に値すると知っていよ。はあ、ユキン。ウキン殿、しかしこたびの宝徳殿の抜擢には不安がある。これではとても軍神と戦うなど。口を慎め。残言で軍旗を乱すならばこの場で処罰する。なんと、お許しくだされ。待たれよ、ウキン殿。諸将らの言はもっとも。それがしはまだ曹操殿に仕えて日が浅い。先方を任せるに心が置けぬのはどう。されど曹操殿はそれがしに関羽討伐を託され。またこの戦は花公園殿が関羽討伐ひいては乱世平定のため命を懸けて用意された。なればそれがしもここを死地と思い定め戦う所存。宝徳殿、すまない。貴殿の覚悟を知らず無礼を申し上げた。必ずや繁盛を守り抜き、この戦に勝とうぞ。感謝する。我らもろともに軍神関羽を討たん。さすがは右近殿と宝徳殿だ。不平不満を逆手にとってくすぶっていた彼らの闘志に火をつけるとは。先ほど援軍を手配した。義水艦から巨匠へ抜ける道はしばらく封鎖できよう。右近殿、かたじけない。これで後方は気にせず安城に集中できる。状況はお世辞にも良いとは言えないものです。ですが三国の均衡を破るには何としても関羽は討たねばなりません。それは乱世平定を掲げる殿の本懐にも通じます。味方を助けつつ繁盛へ攻めくる関羽を倒す。いざ我ら慶州を守る鉄壁の盾とならん。まず繁盛を奪回する。城を守る関羽の子関。手を打つのだ関羽。我らを防ぐべく前線にいる。
厳しい戦況だ。何としても勝たねば。はい、ウィ組んでた反旗を翻さん。ウェイ、ヴィヴレバリエ、ウェイ。止まれ。ここらで一戦ありそうだ。守りを固めておくぞ。私が討ち取った。我が前にひれ伏す。コーンの反乱は鎮圧しましたが、こうしていた民、このままでは。ほら、本当は戦なんて。ありがとうございます。大それたことをしちまった。ああ、よかった。そっちが力づくならこっちだって。なんだ、バカにしやがって。こうなりゃ。
俺一人だけ抵抗をやめるわけに。本当ですか？このままじゃ暮らしが成り立たねえ。そうおっしゃるなら。もう一度皆様を信じてみます。どうかよろしくお願いいたします。Paix pour le peuple, oui. Allez, on va battre l'arrière-flanc maintenant. Ah, ça, c'est un peu chiant. それを狙ってこの戦本当に勝ち目はあるのだろうか。Ah, les mecs qui dérapent, c'est chiant ça. On va monter par là d'abord. Sneaky, sneaky, sneaky. Doucement, on veut pas combattre, on veut juste parler. Kisama, qui nous choka? Tekiga, noko no koto, nani o shini kita? Moshia, kōfuku o susume ni kita no ka?従ったら義は受け入れてくれると。しかしお前の一存では決まるまい。他の将もそう思っているのか。そうか。何かあればお前も口添えしてくれるか。ここまで一人で乗り込んでくる胆力、お前の剣なら信じられそうだ。ヨシナに頼む。これよりそちらを手助けする。どうかよろしく頼む。皆の信頼を勝ち取るためにも精一杯働かせてもらおう。なら。Ah, c'est convaincu. Jitsuni tayasuki koto. Omigoto desu. Watashi mo minarawa nakereba.
王神様より伝令、ウリンの両毛殿に援軍を要請すべしとのこと。五軍を動かせれば我らの勝利は確実。どうかよろしくお願いします。援軍については承知した。悪いがリクソンにも話を伝えておいてくれ。リクソンは深夜方面に布陣している。手間をかけるがよろしく頼む。はい。援軍の件、両毛殿は承諾されたのですね。それなら私に依存はありません。急ぎ出撃準備に取り掛かりましょう。両毛殿にその旨お伝えいただけますか。リクソンも準備を始めたか。それなら問題はあるまい。盟約に従い援軍を差し向ける。使者の務めご苦労であったな。孫悟の両毛殿より伝令、班長へ。公領には兵器が配置されている。味方を進軍させる前に無力化したいところだ。よし、先行して兵器を焼き払ってしまおう。まずは敵に気をつけつつ配置を確認しようか。ようやく動いたか。これで少しは戦う。よくやった。お前の治癒日々磨かれているな。官兵殿のため、ひいては親分のためだ。幕城を奪い取ってやるぜ。幕城は繁盛奪還の肩や奪われるわけもない。お城一つ落とせねえのかよ。親分の顔を思い出したら負けてく。侮りがたし、
策を考えねば。我が前にひれ伏すがいい。お見事、見せつけてくれますな。申し上げます、包の一部が壊れかかっている模様。川が氾濫し水が溢れれば被害が出る。すぐに修理した方が良さそうだ。承知しました。修理に取り掛かります。まで来れば大丈夫です。ありがとうございました。申し上げます、包みをすべて修理しました。よくやってくれた。これで安心して攻めることができよう。強敵だな。だが拙者も軍神の功、ここは引けぬ。いや、皆気を抜くな。父上より託された感情を死守するんだ。これで頭を冷やせ。実にたやすきこと。さすが皆の規範たるお働きを。感情を守りきれなかった。だがこれで終わりではない。敵はあえて引いたようにも見える。気には見えない。ひとまず城は奪回できた。ご報告します。
報告。報徳将軍、関羽の軍に捕らわれたとのこと。よくも報徳将軍を。将軍、今こそ我らが打って出る時です。報徳将軍をお救いし、連携して関羽を叩きましょう。不分足、高校を申し入れる。何を願わくは、我が機か全ての命の保証を望む。承知した。我が兄、龍玄徳の名に近い、約束しよう。将軍、なぜです？おじけづかれたのですか？軍において上官の命令は絶対だ。答弁は認めない。あなたという方は。各隊をまとめ整列せよ。うだるにせよ。軍旗は乱すな。やられたな。どうしよう。まさか。あの雨金将軍まで降伏しまうなんてな。どうなるんだろうな、俺ら。このままじゃ、飢えて死ぬか、病にかかって死ぬか。いっそ、溺れ死ぬ方が楽かもな。もはや、軍の体を成しておらぬか。あたら兵を損ねることはない。ここは自分の首一つで。おっと、お待ちを。宗神殿、それは早計というものですよ。班長、秘策が終わりか。ええ、一つとっておきの手があります。それは諦めないことですよ。へっ。必ず援軍は来ると信じ、戦い続けることです。どうです？秘策ではありませんが、無理難題でもないでしょう。そんなことも自分は見失いかけていたか。さあ、手中に勝つ、求めてみましょう。皆、気力を奮い立たせよ。我ら神旗を束ね、この逆境に打ち勝たん。上皇明、援軍を率いて参上つかまつった。宗神殿、ご無事でおられるか。おう、徐行殿。ああ、よかった。待っていたよ、徐行殿。君が援軍とは頼もしい限りだ。宗神殿も満朝殿もご無事で何より。よくぞここまで持ちこたえられた。炎上に援軍を待機させており申す。こちらの動きと連動すれば形勢も覆せよう。はあ、ありがたい。しかし、この繁盛は完全に包囲されていたはず。貴公はいかにしてこの城内まで参られた。確かに敵の布陣は完璧でござった。しかし一点だけほころびがあり申した。そこをつきまかり越した次第にござる。ほころび、それはもしや。ええ、宗神殿のお考えの通りでしょう。おそらくそれは
宝徳殿が切り開いてくださった活路かと。ならばそれを無駄にするわけにはいきません。私たちも死力を尽くし炎上の友軍と合流しましょう。On voit que du cheval. しかし安城の兵らは宝徳殿が示した生き様に士気を上げてござった。攻勢の機を得れば一気に状況を覆せましょうぞ。機かならば今がまさにそれである。あ、それじゃあ、それは3、主義法両毛将軍の名代として申し上げます。我ら孫悟の軍は高梁に展開、関羽の退路を塞ぎました。そう士官だ。命を違えぬ動き、我が父孫孟徳に代わり礼を言う。いやはや情勢は目まぐるしい。今新しい情報が入りました。関羽は繁盛の包囲を中止、生徒方面へと撤退を開始したとのことです。うん、どうした関羽め。孫悟との同盟が破れたと知り潔く引くか。いや、今まで慶州を抑え続けてきた関羽のこと、不利だからと兵を引くなど考えにくいかと。それならばまず益州に援軍を要請するはずです。うん、おそらくは何か理由があって戦を継続できなくなったのでしょうが、例えば兵糧が尽きたとかでしょうかね。ふん、理由などどうでもいい。奴を逃すわけにはいかん。すぐに追うぞ。主義法と言ったか。我らはこれより関羽を討つ。孫悟も連携して攻め立ててくれ。承知しました。こんな雨では家計もできませんが、孫悟の機嫌にて関羽を押し進みましょう。行くぞ。今こそ関羽との因縁に決着をつける。殿の道を切り開くため、軍神関羽を打ち果たさん。Allez, la dernière bataille, c'est parti.Alors, qu'est-ce qu'on a à faire? On prend direct de la grosse bataille. Sans baliste, on est un peu à voir rien. の影響を少し軽減できたのだ。包みを修繕したのが功を奏した。水鏡の火が少し防ぐことができた。この地の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。牧場か。俺がザばっかりに。親分すんません。
とない戦よ。繁盛はまだ水系で混乱しているはず。今押し込めば城を取れるかもしれない。おっと、諸君もなかなか往生際が悪い。果たして我々だけで防ぎきれるか。よし、戦線を押し上げてみよう。みんな、私についてきてくれ。素晴らしいご活躍ですね。心強い限りです。ウェーイ、ジェミピック、ビエンさん。感情を目の前にして。えい、撤退だ。見通しが甘かったということですか。残念です。我が前にひれ伏すがいい。敵将、私が討ち取った。お見事です。私も見習わなければ。局を左右しうる。私たちで守るぞ。攻略に向かいます。みんな、私に続いてください。少し気になる。制圧に向かおう。もはや逃げるしか。無事で合流を阻むことができましたか。カウントの対決も少しは楽になるでしょう。幕城の制圧が完了したとのこと。城内にいた諸の援軍も壊滅しました。我が前にひれ伏すがいい。鮮やかなお手並みですね。お見事です。戦況を変えるにはあの地が必要だわ。お前たちはここで止める。父上の元へは行かせるものか。私たちだって父上のお役に立ちたい。だからあなたたちはここで倒します。でもごめんなさい。あなたたちはここで撃たせてもらうわ。援軍として参りました。これより関西様に加勢いたします。援軍を呼んでいたなんて。お前止められなかった。みんなの力になる。
ひれ伏すがいい。さすがは士官殿、常に俺の何歩も先を追い気になる。上さえ生き延びてくれればこれより先へは断じて進ませぬ。艦を攻撃する邪魔をさせ、お前はアレゴニュース。ah, vous êtes chiant. Oh.Adieu, Gognou. Oh, j'aime de feu. ついに追い詰めたか。いな、艦を包囲しよう。我が前にひれ伏すがいい。チェン。切れるというものだ。承知つかまつった、いざ。おう、
欲しいと思われますか。いや、希代の英雄ではあったろが、どこまでも敵であったならば、やつもわしが踏み越えてきた男たちの一人に過ぎぬ。それが乱世のありようであると。うん、だがこれで天下は大きく動くであろうな。関羽が去り、そしていずれわしや劉備らが去り、時代は士官やお主らのものとなる。その時天下はどのような姿を描くのか、それを思うと楽しみでもあり、また悔しくもある。やはりどこまでも見届けたいと思われますか。無論だが、ひとたる身にはかなわぬ夢。いや、だからこそ人はその生を燃やすのであろうな。時に芝居よ、士官をどう見る、わしを継ぐに足るか。聡明であらせられると存じます。ですが、目指す先は殿とは異なっておいでか。うん、それでいい。己が信じる道を行くことこそ覇道を継ぐということよ。今は一魂、去りし時と来たる世に灰を掲げようぞ。Et on va arrêter là pour cette édition. Voilà. Écoutez, il reste encore, je pense, quelques chapitres à faire avec Saopi. Et nous passerons après sur notre personnage. Voilà, voilà. Bon, écoutez. Pour vous dire si Warriors, je vous dis à la semaine prochaine. Et on va se retrouver dans 5 minutes à peu près pour Blade & Soul. Voilà, voilà. A tout de suite.